それでは読みしたいと思います。16章1節から4節。さて、生徒たちのための献金については、ガラテヤの諸教会に命じたように、あなた方にもこう命じます。私がそちらに行ってから献金を集めるようなことがないように、あなた方はおのおのいつも週の初めの日に収入に応じて手元にそれを蓄えておきなさい。私がそちらに行ったとき、あなた方の承認を得た人々に手紙を持たせて派遣し、あなた方の献金をエルサレムに届けさせましょう。しかし、もし私も行く方が良ければ、彼らは私と一緒に行くことになるでしょう。それでは、この箇所から、教団は入試教会にとってどんな意味があるでしょうかというタイトルでメッセージをお願いします。おはようございます。ぜひ前に見てください。今日は教団の日です。午後2時半から私たちは天白教会で集まっていきますね。実は毎年1回教団はそのような集まりを準備してくださいますね。今回私たちは天白教会で集まって、そして、丸山先生の話を聞きます。プログラムを見ると私がいろいろな楽しいポイントがあります。例えばバッハ先生から何かショートメッセージも入ってありますね。そして3時からグループ分けて私たちは丸山先生のメッセージを聞いたり、学生たちは1回でも集まりがあります。そしてお茶の時間もあります。4時20分から切り替えてあります。はい、ぜひ皆さんご参加してください。私は、じゃあ今日は教団の日だから、ちょっとメッセージもそのテーマについて準備したいと思いましたけれど、もちろんまず一つのことが分かってきました。じゃあ新約聖書を見ると、教団のような組織はまだ存在していませんでしたね。でも私はそのコリント人への手紙第16章の箇所を見て、これは大体とても助かるメッセージ、助かる聖書の箇所だと思います。だから今日ご一緒にちょっと教団についてその箇所から学んでいきましょう。例えばこの箇所は一つの具体的な状況について語っています。実はその箇所はちょっとエルサレムの教会について語っています。エルサレムにある教会は初めての教会でしたね。使徒の働きはこの教会の初めについて記しています。使徒の働き2章からその教会について語っています。残念ながらこの教会はだんだん経済的にとても難しい困難な状況に入ってしまいました。聖書学者たちはこの問題についてなぜその教会はその経済的な難しい状況に入っているかな、そのことについてよく考えていました。一つの考えは次のようなことです。使徒の働き2章44節45節一回皆さん見てください。使徒の働き2章44節からちょっとお読みしたいと思います。44節45節は次のことが書いてあります。これはそのエルサレムの教会です。44節まず見てください。44節は信者となった者たちはみんな一緒に行って一切のものを共有にしていた。そして資産や持ち物を売ってはそれぞれの必要に応じてみんなに分配していた。この箇所によると、教会の人々は持ち物を売って
このお金で貧しい人たちを助けました。そしてその時エルサレムには貧しい人たちがたくさん住んでいました。毎年エルサレムの神殿に来る巡礼者が多く、彼らは神殿のあるエルサレムの町で貧しい人を経済的に支えることはとても良いことだと考えていました。そしてこれを知った貧しい人たちがエルサレムに移り住んだからというわけです。それで教会はこのような人たち、その大きなグループ、そのような人たちを助けていました。これは聖書学者たちの一つの考えです。そしてもう一つの理由は、クリスチャンがだんだんその迫害によって仕事に就くことが難しくなったからです。皆さんも知ってと思いますけれど、クリスチャンが迫害によってもちろん仕事を見つけることも難しくなったことはわかると思います。そうするとクリスチャンの経済的な状況も大変になってしまいました。使徒パウロはこの問題についてエルサレムにいる兄弟姉妹たちに献金をお願いすることを始めました。そして今日私たちの箇所はその献金について語っています。そして16章1節からはその献金の方法について述べています。この献金のことは一つの具体的な例ですが、これ以外に新約聖書を読むと次のことが分かってきます。すなわちパウロや他の宣教師たちを通してそれぞれの教会は他の教会の状況についての情報をもらいました。その人を通してその他の教会の状況について分かってきました。例えばパウロはある教会に行ってそこで経験したことを次の教会で分かち合ったからです。大体そのような方法でパウロは教会について語っていました。彼らを通して、その宣教師たちを通して教会はお互いのことが分かって祈る合うことができました。そしてもう一つの方法はパウロが書いた手紙です。彼は手紙に他の教会に祈り課題や情報を書きました。昔はこのような情報権はとっても大切でした。とても大切でした。このような教会の関係は今日までも意味があります。今日も教団のある教会のメンバーは他の教会の礼拝に参加して交わりをします。またある教会に参加した兄弟姉妹たちは自分の教会に戻って皆さんに報告します。だから今日もまだそのようなシステムがあると思います。続いて使徒パウロから今日のテーマのためにもう一つのことを学ぶことができます。彼は手紙を通していろいろな教会を教えていろいろな教会を導きました。ローマ、コリント、またエペソにいる信者さんたちは彼の手紙による導いてキリスト教の教えを学びました。パウロの手紙はいろいろな教会で皆さんのために読んでいました。パウロはたくさんのテーマについて書き、その手紙が各教会で読まれました。そのようにしてそれぞれの教会は同じ教えを学びました。同じ人から同じ
教えを学びました。パウロは教会によってもちろんテーマを選びましたが、基本的な教えはいつも同じでした。それは主イエスの御代わりの死と復活を通して私たちは救いと永遠の命をいただいたということです。現在を見て、私たちドーム福音キリスト教会は一つの信仰に基本を置いています。27の教会はこれを大切にして、この基本から教会の歩みを実践しています。礼拝に説教される方々はこの基本を保っています。これを通して教団の教会はアイデンティティ、教団のアイデンティティを持ちます。ですから私たちは教団の中の別の教会に行くと、何かそのアットホームな感じを抱きます。続いて教団と各教会等の現在の状況を見ながら、その関係について考えてみましょう。皆さん、現在27教会が教団に属しています。この教会は愛知県、三重県、岐阜県、群馬県にあります。そして毎年教団はすべての教会のためにいろいろな集まりを準備してくださいます。例えば私たちは毎年子どものフェスティバル、来月そういうこともあるし、または今日のような教団の日もあります。でもそれ以外に教団はいろいろな集まりを準備してくれます。だからこれは一つの教団から来るベネフィットだと思います。ネオサンズはもちろん教団のものです。だから各教会はそのことも用いることができます。そしてその教団は教団役員会を通して導いています。今その役員会の方々は6人です。日本の牧師は5人、そして宣教師は1人ですね。このグループは教団を導いてください。教団のホームページは教団の歴史、信仰の基本とそれぞれの教会について語っています。お互いの歩みを理解するために、教団はエクレシアという冊子と祈りの交わりという祈りのしおりを出しています。祈りの交わりは2ヶ月1回出していますね。この2つのことを通して、祈りの交わりとエクレシアの冊子、この2つのことを通しても私たちはお互いを知ることができます。例えばエクレシアの場合は毎号いろんな教会が自分たちの歩みについて書き、エクレシアのスタッフは教団のイベントについて報告しています。ですから総会やキャンプに参加してできない方々もこれを読んでいろいろなことを知ることができます。これはとっても良いチャンスですね。簡単に言えば、教団はお互いの交わりをサポートしているんです。三好教会の歴史を見ると、ドーム福音キリスト教会との関係がよくわかります。三好教会は単立の教会ではありません。初めからドーム福音キリスト教会とのメンバーになりました。皆さん、この写真は見てください。この教会を開拓してくださった宣教師フォーマン先生ご夫妻はジャーマンアライアンスミッションの宣教師でした。
そしてこの選挙団体は現在22の国で働いています。例えばブラジル、またはフィリピン、またはヨーロッパのいろいろな国で働いています。日本ではジャーマンアライアンスミッションは日本のドーム福音キリスト教会と協力しています。ですからフーマン先生ご夫妻は教団の国内選挙委員会とともにこの三好教会をスタートしてくださいました。この決定を通して三好教会は初めからそのスタートから同盟のアイデンティティをもらいました。三好教会に関係した人たちはこれはドーム福音キリスト教会とすぐに分かったはずです。また三好教会のある人が教団内の別の教会に行ったとしても三好教会はやはり同じ教団同じ団体に属していることが分かります。これは互いの信頼を深める助けになります。現在私たちの教会は教団からいろいろな援助をいただいています。例えば教団役員会から鴨下先生がアドバイザーとして三好に来てくださいます。彼は説教したり、または去年三好に伝道チームを導いて教会のことについて教えてください。また後藤先生も思い出してください。教団は彼を三好教会に送ってくださり、毎月2回メッセージをいただくことができました。また国内選挙委員会を覚えておいてください。この委員会は開拓伝道教会に証や説教をしてくださる兄弟姉妹たちを送ってくださいます。彼らの奉仕はとっても大きな祝福だと思います。これらのことをまとめると、皆さんは次のことが分かりになると思います。三好教会はもちろんまだ小さい教会ですが、教団の助けによってたくさんのことができる教会となっています。私たちは三好教会だけで、三好教会だけの力ではこのことはできませんが、教団の助けを通してさらに活発な教会になっています。最後にまだ皆さんもう一度コリント人への手紙第116章1節から4節までに戻りましょう。パウロはエルサレムの教会に献金を準備していました。彼が見たことは、じゃあ今そのエルサレム教会はとても大変な状況の中にいます。だから周りの教会、皆さんにアピールして、ぜひエルサレムの教会のために献金してくださいとアピールして出てきました。エルサレムの信者さんたちにとってこれは大きな助けになりました。これは大きな励ましいことでした。この献金はクリスチャンの交わりの目に見える形です。今日も私たちの教団はそれぞれの教会のために大きな祝福となっています。これは組織の助け、また経済的な助けだけではありません。もちろんそれもとても嬉しいことです。でもこれ以外にとっても大切なことはその交わり、お互いの励ましと祈りなのです。ですから私たちは教団を覚えて神様に感謝して、今日教団の日にみんなで参加しましょう。アーメン。近くをお祈りしたいと思います。
する神様、あなたの御言葉を感謝します。今日私たちはコリント人への手紙第16章の箇所を通して教団の協力について学ぶことができた。ありがとうございます。私たちは今エルサレムの状況について学びました。エルサレムにいる兄弟姉妹たちにとってこれはとても大変な状況でした。そしてパウロは他の教会にアピールしていました。私たちはこの箇所を通して現在私たちの教団を思い出しています。神様、私たちの教団を覚えて感謝します。60年前、この教団がスタートしていました。その時から今日まであなたはこの教団を祝福してくださいました。教団を通して各教会を助けてくださいました。感謝します。そして今日私たちは各教会から教団の日のために集まります。どうぞ神様、今日の教団の日の集まりを導いてください。皆さんの道を守ってください。そして山先生を通してぜひ私たちと話してください。学生たちの集まりも覚えています。どうぞ神様、皆さんの上にとても楽しい時間、嬉しい時間を与えてくださいますように祈ります。感謝を持って主イエス様の名前によって祈ります。アーメン。